今日は話題のメガポテトを買ってきました。なんか非常にでかいですね。なんかこんなでかいです。異常なサイズですね。まあ当然これ一人用じゃないです。なんか何人かで分けて食べるものですね。でこれ L サイズの2倍ですね。 L サイズの2倍のポテトが入ってます。まあちょっと手に取ってみた感じ、ちょっとでかすぎる。あまりなんか食欲そそられない、そういう大きさだと思いますね。あの物ってなんか大量すぎるとなんか美味しさが半減する、そういうところあるんですよね。なんかこれもなんかそんな感じかなと思いますね。だからパーティーとかでなんか何人か集まるとき、その時にテーブルの真ん中に置いてみんなで食べる、そういう食べ方がいいのかな、そう思いますね。あとこれ L サイズの2倍、そういうことだから別に L サイズ2つの商品ラインナップでもいいような気がするけど、出した、その理由はやっぱ広告性なのかなと思いますね。話題性、大きなものを出した、今までと同じ製法で詰め込むときに大きくすればいい、それでいろいろ話題を作ることができる、いろいろなメディアで取り上げられる、そういうとこは強い、そんな感じがしますね。店としてはいわゆる SKU という単位、それが増えるんですよね。確率に一つ増えますね。今まで L サイズ2つ、そういう注文方法だったら L サイズスタッフ2つという L サイズ1つという発注単位を2倍する、そういうことでよかった。でもこれが増えるということは、このメガポテトという1つのその商品サイズ SKU というものが増えてしまいますね。それこの SKU という単位、なんかあまり知られてないみたいですね。例えば1種類のシャツが売ってるとします。そうすると普通の人は1種類の商品しか置いてない、そういうふうに思われますけど、実際それが認識なんですよ。それ SKU という単位だと、例えばその1種類のシャツが5色あった、色違いがあったらかける5になるんですよ。色分で SKU が増えます。さらにサイズが3つある SML とあった場合、その場合なんかかける3で 5×3 15の SKU が発生するんですよね。だからそれだけの商品単位がある、そういうことになりますね。だからこれも一つポテトというマックポテトというそういうくくりでは1種類だけだけど、サイズ違いが1個できたことによって一つ増えますね。あとこれ作ってるところ見てましたけど、非常に作るっていうか入れづらいみたいですね。普通ポテトマクドナルドの器具を使って入れると縦に入ります。小さいサイズの容器だったら縦に入りますけど、これ横に寝てしまうから非常に入れづらそうでした。そんな感じですね。エネルギーは1000キロカロリー、まあ大盛りの食事ぐらいですね。まあ芋何個分かわからないですけど、相当な芋を使ってるんじゃないですかね。あとはなんか L サイズを2個賢く買った方が安くなるパターンもあるみたいなんですよね。最近クーポン、携帯スマホのかざすだけクーポンとかあります。あれで L サイズの割引があるみたいなんですよ。それを使うとメガポテトを買うより安く買える、そういう考え方もあるみたいですね。まあいろいろそういう意味でメディアとかソーシャルネットを騒がしてる、そういう商品ですね。まあだから成功なのかなと思いますね。これを出したことによってメディアも取り上げられて、ソーシャルネットも騒ぐ、それで広がってきますからね。だから単純に大きなものを出した、特に開発費、そういうの膨大な開発費を必要としない、広告費も必要としない、それで広めたのかな。まあ賢い感じがしますね。あとは原価が安い、そういう風に書いてるメディアもありましたね。ただこうあの場合原価って考え方間違ってるんですよ。原価っていうと設備費とか光熱費とか、あと人件費、まあ労務費っていうのかな、それも含まれるんですよね。例えばこれこのマクドナルドの買った店が材料をこれだけ作るのに60いくらで仕入れて、紙の箱これをいくらで仕入れた、それが原価だっていうのは間違いなんですよね。これを店で作るための費用、これフライを上げないといけないですから、この上げるための油とかガス代なのかな、電ってわかんないですね。ガスか電気かわからないですけど、光熱費がかかります。もちろんフライを上げるための装置、それの費用もかかってきますね。だからそれ全部含めて原価なんですよね。だから材料費だけ見るだけは間違ってますね。私はそう思いますね。だから原価と言ってこれが安い、だからすごくなんかぼったくってるんじゃないか、いい商売してるんじゃないか、それはそれだけで一概に言えないですね。フライヤーだっていわゆるいくら数十万するんじゃないですかね。フライヤーその中に入れとく油、あ
あとあのマクドナルド最近素早く作ります。素早く調理するにはあらかじめ油の温度を上げとかないといけない。その部分のコストも転嫁されてるんですよね。あのもしマクドナルドに行って30分待て、あの油冷えてるからそれを温めるまで30分待て、そういうことだったらもっと安くなるかもしれないですね。ただ早く受け取れる、その素早く受け取れる部分にもその費用がかかってるんですよね。そうするために常にフライヤーをオン入れっぱなしにしとく、油も入れっぱなしにしとく。もちろん油も酸化してきますからね。まあ原価、まあ、仕入れ値がそれだけだからその会社は儲けてる。それもなんかネタとしてギャーギャー騒ぐには面白いかもしれないです。まあ、なんかもうちょっと考えてもらいたいなって思いますね。深く考えてもらいたいところがありますね。なんか全然減らないな。なんか塩辛いな。なんか塩の入れ方も変えたってなんか聞いてますけど、やたらしょっぱい、そんな気がしますね。塩なしとか選べるのかな。まあ、こういう商品とか見ていくと、なんかいろんなことがわかるのかな。そう思いますね。SKU ということも、なんか、わかるかもしれないし、原価というものの真の考え方、そういうのもわかってくると思いますね。昔なんか、コンセントを利用するには、その電力代だけ払えばいい。それ以上取ったらぼったくりじゃないか。そういう話を聞いたことあるんですよね。あれもある意味間違いなんですよね。そこにコンセントを置いといて、コンセントを使える状態にしとく。その維持費だって、そのコンセントの使用量に含めないといけない。だから高くなって当然なんですよね。そこのコンセント、適正価格が東京電力からの電気代だ。何キロワットアワーあたりいくらだ。それで計算されたらたまったもんじゃないですからね。コンセントのあの、刺すところ、あれだってお金かかりますからね。刺すところお金かかる。それを、そこまで配線を持ってきた費用、全部そのコンセントの設置した持ちですからね。原価となんか言ってるけど、あれなんか本当誤った認識、それが多いんですよね。全然減らないな。L サイズの2倍ですからね。こんな量のポストを食べるのは初めてですよ。あ、なんか、斜めに入っ、なんか入り抜くそうだったけど、間に仕切りがありますね。斜めにならないように。L サイズ2個分が1つの容器につながってるって感じですね。なんか入れづらそうでしたけどね。なんか斜めになってるような感じで。でも実際は中に間仕切りがあって、L サイズのあの、器具を使って入るようですね。まあこの商品どうなのかな？続くかな？あの、パーティー用として。ナゲットの15個入りというものも昔あったけど、そのうちなくなった。で、また復活した。それと同じようにこれも、あの、ロングセラーになるのかな？そんな感じもしますね。家に持ち帰ってみんなでおかずにする。飲み会とか、家飲みの時のつまみにする。いろんな考え方がありますからね。あと一時期マックって、マクドナルドって、こういう大きい商品出すの控えてるような気がするんですよね。あの、スーパーサイズミーって映画があった。その時にアメリカだと、L サイズより上にスーパーサイズというポストがあったんですよ。それで、まあ、それを題材にして映画が作れました。なんかアメリカでマクドナルドの商品食べ過ぎてとか食べてて、太った子。いわゆるあの、生活習慣病になっちゃった子供の裁判がマクドナルドに対して起こって、それマクドナルドの方の言い分は、うちは普通な食品を提供してるだけです。あの、太るのは食べ過ぎであって、それはあの量の、あの、食べたその量の問題でしょう。そういう話にしたんですよ。うちは至って健康的なものを作ってます。だから普通に食べれば、肥満にはなりませんという、そういうことを言ったんですよ。それを聞いた、その映画の作者が、じゃあ1ヶ月間マックだけで生活しよう。そういうことをしたんですよ。1ヶ月間マックだけで生活しようということで、朝昼晩すべてマック。口の中に入るものすべてマック。水もすべてマクドナルド製ですね。マクドナルドの店頭で買えるもの。まあアメリカの方のマクドナルドの店員の推しで、必ずスーパーサイズどうですかって言ってくるんですよ。で、それ言われたら、必ずスーパーサイズにしないといけない。そういうルールも課したんですよ。そう、最初の1週間、こりゃ子供大喜びだなとかって余裕こきながら食べしたんですよ。それ1週間経ったらなんか体に異常をきたした気持ち悪くなってきた。3週間後、もうマック一口食べるだけでなんか嘔吐しちゃうような。なんか見ただけで気持ち悪くなってくる。そういう状態になってしまって、最後ドクターストップがかかった。その人すごく、あの、まあ、ちょっと筋肉、めちゃくちゃ筋肉質じゃないんだけど、まあ、スポーツマン的な体型で健康的な体型。そんな感じだったのが、ちょっと生活習慣病みたいな感じになってしまって、その回復に、まあ映画の後の後日談で3年ぐらいかかった。そう言われてますね。だからそういう映画が出て、アメリカスーパーサイズという、アメリカのマクドナルドはスーパーサイズというものの提供をやめた。だからこういうもの出ないのかな、と感じましたね。日本の場合は、
これあのいわゆるパーティー、みんなで食べましょう的な感じでセットにはなってないですからね。なんかそういうところなのかな。あのさすがにこれをバリューセットのセット品としては含めない、そういう考えかもしれないですね。これは決して一人で食べるもんじゃないです。家飲みするとき、みんなが集まるときに、なんかいろいろつまみがあったらいいな。でもコンビニとかのポストチップスじゃちょっとそのときにいいかもしれないですね。メガポテトとナゲットの15個入り、それを買ってくればちょっとしたパーティーのつまみになりますね。そういう用途があったらしいです。あとまあマクドナルドのこの食べるもの、そういうものなんかジャンクフードっていう、そういう言い方する人、まあ私も言いますけど、なんか今考えるとやめた方がいいのかな。そんな感じがしますね。あの言葉って結構気にする人が多いんですよね。なんかもっと丁寧な言葉使え。それマクドナルド自身もまあしっかりとした会社で、そこが提供してるもの、まあ会社からしたらちゃんとした食文化を提供してる、そういう考え方だとは、まあ下手にジャンクフードってまあ呼ばない方がいいのかな。私も言いそうになっちゃいますけど、なんかそんな感じがしますね。まあ普通の食事の一つ、そんな認識ではそうするべきなのかなと感じましたね。まあなんでそんな名前がついちゃったのか、まあそれが正直なところなのかな。 YouTube でメガポスト調べてみたら、もうレビューしてる人多いですね。やっぱそこまで話題になるもの、 YouTube 層には受ける、そういうネタかもしれないです。まあ確実にこれ話題作りだ。 SKU 増やしてまで L サイズ2個でいいと思うんですよね。 L サイズ2個仮想上をなんか割引ボリュームディスカウントでもしてメガサイズみたいなのを提供する、でもそれをせずにメガポストを提供した。やっぱソーシャルメディアで騒いでほしかった。ソーシャルメディアでバンバン騒ぐ、ツイートされる、 Facebook でいいねされる、やっぱ強いですよね。電子回路作るところ、そういうところってあの部品をできるだけ減らそうとするんですよね。調達安くなるから。それまあちょっと突っ込んだ話になっちゃいますけど、例えば電子回路を作るときに100オームの抵抗器というものを使われます。まあよくわからなければ、まあそういうもんだと思って聞いてください。あの、例えば100オームの抵抗と100オームの抵抗ばっか使われて、1箇所だけで200オームの抵抗が欲しかった。その場合、方法が2つあるんですよ。200オームの抵抗を調達する。それで車内在庫として持っとく。それか、100オームの抵抗を2つくっつければ200オームになるんですよ。そうやって使う。どっちかを選択するんですよ。それでその200オームを使う機械が、もうほとんどなければ。ほとんどなくて、しかも重量的な制約、そういうのがシビアじゃなければ、200オームの抵抗っていう在庫を置かないんですよね。100オームの抵抗を2個使って作ってください。そういうふうに回路を組んでください。そうなるんですよね。それでどうしても200オームが欲しい、単体で欲しい、そうすると社内でいろいろ稟議を通すんですよね。あの部品調達依頼みたいな、社内登録依頼とか、なんか会社によって違うと思いますけど、それ結構複雑なんですよ。標準品を増やすというのは、もう私の聞いた話だと100オームばっかり、200オームが1箇所だけ必要だ、そういう時はまあできるだけ100オームの抵抗を2つくっつける、そういう対策でいくんですよね。まあそこまでして、そのいわゆる社内のその在庫、部品点数、部品種類、そういうのを減らしたい。その中でまあこのメガポストっていうのはちょっと逆行してる。逆行してるけど、これをやることによって何かいいことがある。話題になる。そういうところを見出したのかな。そう感じました。ちょっとりょう、これは、当たり前だ。一人じゃ無理。まあちょい苦痛だな。メガポストなんか3人とか4人、ね、4人集まった時に頼んでみて、なんかいろいろ話してみるの面白いかもしれないですね。これを作ったことによるあのマクドナルド社のメリット、利点、まあ SKU とかそういう話、部品点数、ソーシャルネットのこの活用、まあいろんなところが見えるのかな。そんな感じがしましたね。今のテレビに向かって下手な CM するより、こういうソーシャルネットを使ったばらまき、口コミ、非常に重要だと思いますからね。こんなことができた。終わりました。今日の昼ご飯、これだけでいいですね。ライスばっか食べた感じ。そんなイメージですね。まあ最後に、一人で食べるのやめましょう。